はようございます。とうとう秋の収穫シーズン。今度は芋がメイクイン入ってきて、大きいのちっちゃいのこんな感じでどんどん仕分けて選果作業やってます。これから芋、玉ねぎ、かぼちゃ、人参、もう何でもかんでもいっぱい入ってきてます。暑い。天気は快晴。今年初の大根積み込み行ってきます。白菜の収穫作業、もう畑が高温障害ボロボロにやられて、なんとか50、60ぐらい白菜取ったんですが、ちょっと巻いてないのばかりで足りてません。今日は大根積み込み、ちょっと前の方白菜挟んでケツフレコン20体積み込んで走りたいと思います。ちょうどいい大きさなんで、あれもうちょっと全然今日いつもよりちょっと小ぶりで非常にいいんじゃないでしょうか。なんとか半面2段目までびっちり積みました。フレコン今日ちょっと多くて24、前に白菜積んでこんな感じでやってます。積み込み完了してまっかりの道の駅出発です。アイスクリーム食べていってらっしゃい。なまら暑い。命の危険を感じながら早北十和行ってカゴ下ろして、今当別山ん中でかぼちゃを積んで、もう死にそうなのでアイスクリームタイムにしました。今日も選果作業やってます。今年は夏が非常に暑くて野菜非常にいろんなものがやられちゃってるんですが、さすが当社在庫はバッチリ。アイラブ野菜です。満タン、今日も満タンで、これは岐阜に向かってもらいます。今日も大根積み込みフレコン24のみなのでちょっと楽ですけど、これで今週2本目いきたいなと思います。かぼちゃの選果作業、大きさ重量分けて、大きいやつと中間のやつと小さいやつ、こんな感じで重量測って分けて作業やってます。おはようございます。今日も蒸し暑い一日なんですが、今日は大根だけじゃなくかぼちゃメイクイン
前はメイクイン、後ろはかぼちゃ、真ん中に大根満タンに積んで、これから本州向かおうと思います。毎年本州行きの荷物のカンカンでお世話になってます。黒田リサイクルさん、これから計量していきます。計量終わりました。お世話になりました。今年も北海道の野菜の季節がやってきました。これから乗船手続きに行ってきます。やべえ、Boom, boom, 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 boom.